ガラパゴスフィンチは、風金鳥下に属する鳥類の一種。ガラパゴス諸島の固有種である。ダーウィン島、ウォルフ島、ヘノベサ島、エスパニョラ島を除くガラパゴス諸島の島々。生息地は、亜熱帯、または熱帯の乾燥林及び乾燥低木地。全長 12.5cm、体重 20g。成長のオスは、全身黒色で、 下をずつにのみ白飯がある。メスは、上面褐色で、仮面はより単色で、縦縞のブチがある。幼鳥のオスはメスに似るが、頭部より次第に寒し黒色になっていく。大きさは、大柄ガラパゴスフィンチと小ガラパゴスフィンチの間であり、くちばしの大きさも、大柄ガラパゴスフィンチより小さく、小ガラパゴスフィンチより大きいのが普通である。だがこれらの三種は、外観上。 全長とくちばしの大きさの比率が異なる以外は非常に似ている。ガラパゴスフィンチはダーウィンフィンチ類の一種であり、自然科学者が実際に進化することを観察した最初の種であった。1977年に猛烈な干ばつがガラパゴス諸島内の種子の供給を減少させた。通常小さく柔らかい種子を好んだフィンチは、より固く大きな種子に向かざるを得なかった。 その後、これらフィンチのくちばしの大きさは、2から3世代のうちに1 0の変化があった。落ちた実、木の花、羽目、若葉、種子、また幼虫や小昆虫も食べる。一部個体は、イサベラ島のガラパゴスゾウガメや、プラザ島のウミイグアナの皮膚より、寄生生物をとる。ありがとうございます。